私らしさというかちょっとカラーを入れたいなと思っていて、ひし形をイメージしてちょっとポップな要素があってもいいかなっていうふうに思っていて、こんにちは、紅林遥です。普段は雑誌ケラの読者モデルや、バンド無重力クッキーのボーカルとして活動しています。今回はですね、一風変わったカラーの入ったエモメイクに挑戦したいと思います。それでは行ってみましょう。カラーコンタクトはカラコンセシルのもので、中に星が散りばめられていて、大きさは 14.5mm です。今回はちょっとクールなイメージにしたかったので、いつも私は15から 16mm ぐらい使ってるんですけど、今回に限っては 14.5mm とちょっと小さめのものにしています。CC クリームを塗ってきます。この CC クリームは私がいつも使っているマイ肌の CC クリームです。日焼け止めも入っていてカバー力の高い、非常に伸びの良くて落ちにくいものになってます。これをまんべんなく塗りまして、ムラなく塗れたら今度はこちらコンシーラーを塗っていきます。コンシーラーの色はサーモンベージュ、ちょっと濃いものになっています。これを目の下、目の際、あとは唇の際、あと眉毛、今回眉毛と T ゾーン、鼻筋にも塗っています。こっちはハイライト効果を期待して塗っているもので、何かを隠すというわけじゃなくて、ただ単にそこを高く見せたいから明るめにしようということで塗ってます。これが塗れたら今度はこちらセザンヌのパウダーファンデーション、こちらを軽く叩きながら薄めに広げていきます。この時にマットな肌にしたいので、なるべくこう際とかムラがないようにポンポンポンと叩いて塗っていきます。今回はエモメイクということで、大事なのは髪型です。先にですね、前髪ウィッグをつけました。この前髪でだいたい顔が隠れてしまうので、どこら辺まで見えるかなっていうのを確認したくて先につけてます。これをつけて、次にアイラインですね、引いていきましょう。結構大胆に引くんですけれども、キャンメイクのこのクイックイージーアイライナーはですね、とっても先が細いものになってます。なので細かいところも結構自由に引くことができて、目頭からまずは描いていきました。目頭は自分の目頭の切れ目よりも一回り大きくで、特にこの先端のところが一番面積が広くなるように、ここを重点的にここから始めて細く広げていきます。そしたら目の形に沿ってこのような形に進んでいったら、今度は広げていくようなイメージでひし形をイメージして描いていきました。まずはですね、目尻この辺まで釣り上げるっていうのを決めて、そこまで当たり線を引きます。当たり線をまずは自分の目を開いた位置、一番目の高い位置に合わせています。で、ここにお尻が来るような感じでずーっと上と下に伸ばして引いていきます。で、目頭から引いていった線と最終的にはくっつくような感じで引いていくととても分かりやすいと思います。で、中をどんどん塗っていって、目を開いたりしてバランスを見ながらですね、どんどんもうちょっと上だなと思ったら上に足していって、少しずつ幅を広げていきます。釣り上げるというイメージよりかは、自分の目の大きさに揃えた範囲で埋めていくというイメージです。そしたら、ペンシルのライナーで粘膜を埋めていきます。どうしても黒く囲むとですね、私なんかはこの目の粘膜の幅が広いので白く際が目立ってしまうんですね。なのでこの際をこのペンシルで埋めていきます。あんまり内側にする必要はないと思うので、白っぽいピンクっぽいところが気にならなくなるぐらいに埋めていきます。で、際なんか特に丁寧に塗っていって、なるべくムラがないように、そして上のまぶたを持ち上げながらまつげの隙間を埋めるように塗っていきました。で、際が埋まったら今度はハイライトです。今一応自分の二重幅を全て塗ってしまっているんですが、ダブルラインを引いた方がインパクトがあるので、それを強調するためにこちらハイライト塗ってます。自分が引いたアイラインの上にですね、先が丸い小さなブラシでトントントンと叩くように濃いめに置いていきます。で、なんとなく色が白くなってきたなっていう風になったら、今度はダブルラインを引いていきます。まずは小さいチップ、それから綿棒のようなもので引いていくのをおすすめしています。目頭から目尻に向かって
ちょっと最初のうちは目頭よりも内側から始めると急にポンとインパクトの強い太さのものがポンと落ちることがなくて、後から修正が効きやすいので、ちょっと内側から引き始めて、今度は目頭っていう風にしていくことをお勧めします。そしてですね、ここで、私だいぶ目頭の方を大胆に引いてしまって取り返しがつかなくなりそうだったので、一度修正します。使うのはこちら、リップ用のバセリンです。こういう綿棒にピッて取りまして、つけすぎたところをくるくるくるっと回しながら拭き取っていくと簡単に落ちるというか落とすことができます。で、他の場所を崩したくない時とか、あと小さな修正とか、私のように大胆にも黒を引きすぎてしまった、これは落とさなきゃいけないかもってなったら、これはかなり使える手段です。次はライナー使います。ダブルラインの際を描いていきます。これはですね、ためらわずに一気にさーっと引くのがポイントなので、練習がちょっと必要かと思うんですけれども、もし最初慣れないうちはこの段階はなくても大丈夫です。目頭からこのハイライトと普通の自分のアイラインの間が埋まらないように、一番シャドウの目に近い部分からキューッとアーチを描いていき、最終的に最初に描いた自分の太いアイラインとつなげています。ちょっと難しいかもしれないんですけれども、シャドウで引いた、ダブルライン、一番下のラインにピーッと引いていただくとそれっぽく見えると思います。まつげをつけていきます。まつげはですね、エモメイクの場合、軸が黒いものを使うといいかなと思っています。私は普段軸が透明のものを使ってるんですけれども、透明のものは柔らかくて、目立ちにくいっていうのがあるんですね。逆に軸があるものは軸が黒く太くなっているので、固めでカールがないものが多くて、シュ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 とストレートで束感のあるものが多いので、そちらを使っています。真っ黒でね、あんまり目立たないと思うので、軸は黒で大丈夫。そして、カールしていても上に伸びてもあんまりメイクでわからないので、横向いた時とか下向いた時に、まつげだってわかるような形がいいなと思って、硬くてストレートのものを選んでいます。そしたらチップや綿棒なので黒のシャドウをつけ、最初に引いたアイラインの際をちょっとずつぼかしていきます。あんまりこすりすぎるとアイライン自体が落ちてしまうので、本当にこの際のところをちょっとずつポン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 と押さえていくようなイメージで広げていただければ分かりやすいと思うんですけれども、これをぼかすことによってきっぱりとしたちょっとビジュアル系っぽいようなメイクからだんだん影のあるエモらしさが出てくると思うので、これちょっとやってるだけでだいぶ違います。こちらのパレット、紫を使いました。一番濃い紫です。紫を指に取って広い幅で全てのメイクの外側、約2分の1ぐらいまでくの字に塗っていきました。一応エモは暗めのメイクなんですけれども、だけどその中にも私らしさというかちょっとカラーを入れたいなと思っていて、いいニュアンスの紫があったのでちょうど使ってみたんですけれども、眉毛と目の間がつながらないギリギリのところまで引いています。ポンポンポンと置いて色がわかるように伸ばしすぎないように置いていくのがポイントです。次にキャンメイクのマスカラを使いました。目頭の方はですね、ちょっとまつげが見えるので、そこも抜かりなくしっかり塗っていこうってことになっています。これをちょっと塗ってるだけで、下もちゃんと引いてるとか塗ってるんだなっていうのが分かれば、ちょっと小さい細かいところなんですけれども、ちゃんと塗ってる、お化粧してるなっていうのが分かるので、ちゃんと塗っています。で、ここで髪の毛に行きます。今はですね、一番重要なのは髪型だと思っています。なので、眉毛を描く前に髪のニュアンスを整えてみました。まず、自分の髪の毛が今ちょうどボブだったので、可愛らしすぎてしまうなと思いまして、両サイドをアップにし、お団子にして残った毛を出しています。お団子にしたら、帽子を深くかぶって、お団子を潰すんですね。そうすると残った毛先がこんな風に短く出てきていると思います。これをコテで内側に巻き、顔にこう張り付くようにやぼったいような
印象になるんですけれども、これがエモの特徴かなというふうに思ったので、こんな風にしています。それに反して後ろの毛はですね、ちょっと外羽を意識してさっぱりすっきりな感じで流しています。そしたら次は眉毛ですね。まずブラウンのライナーです。薄付きのもので当たりをつけていきます。平行眉毛かなと思ったので、一本横に引き、今度は目尻下げていこうかなみたいな感じでちょって引いてます。当たりをつけたら今度はペンシルのアイライナーで眉毛を描いていきます。エモの特徴で私が思い浮かんだのが、まず髪型、その次が眉毛なんですね。一応最近のエモの方は派手髪の方もかなりいらっしゃるんですけれども、特徴としては眉毛が黒い方がやっぱり多いなっていう印象だったので、私も黒く太く眉毛を描いてみました。次にノーズシャドウを描いていきます。エモは目力だと思ったので、この目力をうまくバランスよく分散させるためにも、そこからノーズシャドウを引いていきました。日本人っぽくないというか、ちょっと欧米系の顔立ちにニュアンス的にはなるかなと思うので、この辺までちょっと塗っています。次はですね、リップを塗っていきます。グロスです。エモの方はやっぱり稀にやっぱカラーな方もいるんですけれども、ほぼほぼ唇の色味を消してとか自然な色合いでっていう方が多いので、これピンクなんですけど、塗ると実際ちょっと透明という感じで自然に近いような色になってます。で、潤いを持たせるためにちょんと内側から塗っていってなじませています。そしてレインボーシール、ジュエリーシールですね。これを貼っていきます。なんとなく2個したんですけど、なんか人によっては真ん中に1個だけとか、あと鼻とか目頭とかいろんなところに応用できると思います。ピアスが多いのもエモの特徴だと思うので、ぜひぜひ好きなところにつけてみてください。最後に使ったのがタトゥーシールです。こういうの可愛くていっぱい集めてるんですけれども、今回エモファッションということで、なんとなく私の中ではもう一つタトゥーがいっぱい入ってる人が多いイメージだったので、私の好きなタトゥーシールをいっぱい貼ってみました。サメ、それから猫、鳥でキャンディーです。やっぱちょっと暗いファッションのイメージなんですけれども、どっかパンクっぽいというか、ちょっとポップな要素があってもいいかなっていうふうに思っていて、対比としてさりげなくこういう可愛いものも入れてみています。皆さんいかがでしたでしょうか？とても奥深いエモメイク、いろんなオリジナリティを出して挑戦してみてください。他にも私が挑戦した動画がいっぱいありますので、ぜひ一緒に見てみてください。またね。まずカラコンなんですけれども、今回はセシルのクイーン B のピンクブラウンというものを使っています。こちらのカラコンは 15mm直径がありまして、結構大きめで、色もはっきりとしたブラウンなんですね。あんまり普段使わないんですけど、今回は、桜がテーマということで、ピンクと緑をベースに、差し色としてブラウンを入れてます。